デッドサイド、サンドボックス系サバイバルゲームでございます。でエスケープフロムカーコブとか、あとなんだ、 PUBG ちょっと違うかな。エスケープフロムターコブとラストをまた足して2で割ったような感じのゲームなのかな。はい、Steam でね、昨日から出てきたゲームで、今日はね、2日目かな。まあ、まだ全然プレイしてないんで、あんまり勝手がわかんないんだけど、人が多いね、タイのサーバーでプレイしてきます。で、キャラだけ作ってまだね、プレイしてないんで、このサーバーでは。さあ、出てきました。いやー、グラフィックが結構綺麗なんだよね。ほら、なんか水の描写とかも、まあまあじゃない？ちなみにこれ、Steam で2000円切ってるからね。1900円ぐらい。で、最初はね、ナイフ持ってるんだよ。このナイフを装備して、このナイフの切りモーション。で、リーンができるんだよね、こうやって。で、リーンするとね、このなんかちょっと危ない感じになるんだよ。こんな感じでナイフ持ってリーンすると、てめえ何見てんだよ、こらって。そんな感じだよ。おい、殺すぞ、こらみたいなね。感じで、やばいやつになってきた。まあ、こんなやばい感じで、今回プレイするんだけど。さあ、じゃあね、そんな感じで。やることってね、あまりよくわかってないんだけど。まあ、武器集めて、建物建てたりとか、ラストみたいなね、あの、拠点を建てる要素もあるんだよね。まだちょっと実際に建てたりはしてないんだけど。まずは、ちょっと武器を集めようかな。で、マップに点在する、このなんか、名前付きのとことかに行くと、家とかがあるんで、あとね、シフトキーをしながらクリックするとこうやって、行きたいところのマーカーとかをつけれます。まあ、一番近いね、この、ステップネってとこ、マーカー立てて、行きましょう。まあ、家とかね、すでにもう見えてるんだけど、あん中にね、なんかいろいろ物資とかがあるんで、あれを集めつつっていう感じだね。で、これバトロワじゃないんで、なんか縁が縮まったりとかそういうことはありません。で、なんか目的とかもね、よくわかんないんでね。まあ、生き残るっていうのを目的にしようかな、そしたら。今回は。死なないで、生き延びるっていう感じでプレイしていきます。まずね、家に入って、で物資を漁りたいが、ちなみにこの手のねゲームはあまりやったことがなくて、最後にやったのラストかな、もう5年ぐらい前の、あのラストのリニューアルされる前、その時にちょっとやったきりだから、あんま買ってたかがわかんないんだけど。 TTK ちょっとソーダをね飲んでいきましょう。こうやって右クリックでね、クイックスロットに追加してから使うような感じで、インベントリから直接使ったりはなんかできなさそう。さあ、ゲーム開始の一杯飲んでいく。弾をね、拾うしょ。で、ナイフのとこのね、スロットがなんかハンドガンかナイフなんで、ナイフ外してハンドガン装備していく。で、右クリックするとこうやって覗けます。まあ、ADS っていうのかな。あとは、装備とかもね、なんか、この、カバンとかもあるんだけど、基本的にインベントリは着ている服に依存しますね。最初から履いてるなんかジーパンみたいなやつはスロットが2個しかないんで、あんま物がね、持ってないんだよ。なんか弾ある。だから、服とかゲットしてインベントリをね、増やしていかなきゃいけないですね。さあ、お洋服。なんか、パーカーとかが結構スロットが多いんだよな。で、なんかね、NPC とかも結構いるんだよね。あの、エスケープフロームターコブっていう、なんかスカブっていうの。それ NPC もね、結構いるね。それがまたね、強いんだよね、NPC が。結構正確に射撃してきて。
殺されたりもしたな。お、線路がある。ちょっとあの大きめの家にお邪魔しようか。なんかこういそうだな。プレイヤーとかもね、顔を打ってみるけど、こんな感じで。プレイヤーも結構ね、その辺に出くわしたりすると、戦闘が始まったりする。あんまね、有効的なプレイヤーは今んとこ、まあ、このサーバーはちょっとわかんないけど、いなさそう。いや、なんかポケットがね、欲しいね。上半身裸だと思うんで。なんだこれ。なんかよくわかんない手もあんな。なんか、音が聞こえた気がするけど、気のせいか。聞こえない。このボロ屋に入って、なんだこれ。小瓶。アルコール。ラビングアルコール。これな、ちょっと持っとくか。ハンドガン持ってたらナイフ使えないかな？いらないか。いや、待てよ。どうしよう。ナイフでいいわ。何に使うかよくわかんない。おー、なんか森のね、雰囲気もいいね。これはなかなか索敵が大変だぞ。あ、また家がある。うん、ちょっと移動すっか。で、NPC を倒すとね、結構あの NPC の持ってる武器とかを丸々奪えるんで、まず NPC 殺した方がいいと思う。車だ。これ乗るか。乗るとかないのか。車はなんか乗れなさそう。なんか乗るための方法とかあるのかもしれないけど、ちょっとまだわかんないですね。まあこの手のね、タイプのゲームで面白いのがやっぱ PK なんだよね。ある程度物資揃ったらすぐにプレイヤーを倒しに行きたい。まあ、ラストの時も結構 PK やってたんだよな。あ、これ。ニスロか。いらない。ああ、空き缶じゃなくて中身の入った缶詰があるけど。スロットがなさすぎて辛いな。どうしよう、もう。あ、ちょっと待って、いる。いるぞ、あれは。プレイヤーか。いや、プレイヤーがあんな、のろのろ歩くわけがない。あいつは NPC だな。よし、あの NPC を買って、物資をいただくぞ。あ、なんか結構な武装だな。うん、持っている武器が確認できないが、なかなかいいものを持っていると思われる。おっと、止まった。こちらに気づいたか？いや、大丈夫だ。こっからは、ステレスで。次止まった時が、お前の最後だ。足を止めたら、よし！おら！ほらほらほら！あ、死なない！ちょっと待って、やば！やばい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 。やばい。やばいよー！やばい！倒した？一人倒した？なんか実績っぽいの出たから倒したっぽいぞ。いた！お前、そこ！くそ！なかなかやるな。動きが早い。通常の3倍の速度で動いてる。くそ。こいつ。つか、弾が当たらないぞ。弾が当たらん。お、倒した。やったぜ。二人。結構な武装の兵士を倒しました。AKSU。これなんだ、アサルトライフルか。いい武器を手に入れた。ヘルメット。よし。で、ちょっと私の落としたハンドガンの弾とナイフを回収しておく。ドックタグは何に使うんだ？いいね。リロードして。
お、AK ですね。AKS かな？もうサブマシンガンじゃない。お、こいつも、あ、なんかヘルメット、良さそうなヘルメットを持っている。お、これは、フェイスガードじゃないか。サバゲーでは必須のフェイスガード。フェイスガードじゃないか。サバゲーで必須なのはゴーグルだ。もうなんか音する。うおー、ちょっとびっくりした。なんか近づいてきてるんだけど。なんだこいつは。ナイフを持っている。接近戦か。うわ、ちょっと待って。殺された。相打ちか。左下にログが出てるよ。くそ、ナイフと相打ちになるとは思ってもみなかったぜ。いやー、死んだな。死んだらね、もう完全にもう全ロスなんだよな、このゲーム。はぁ、回収しに行くか。1.3キロ。なかなか距離がある。さあ、私の死体が近い。なんか、雰囲気いなさそうだな。よし、回収だ。俺の死体。ん？これ、これ違うな。なんか、ライター。これだ。待って、ちょっと俺の服いらん。ん？なんだなんだ？お。ちょっとね、ヘルメットつけて。ナイフはいらないな。ライター？よし。これなんだっけ？回収完了だ。こいつのナイフ、あ、と、奪えないか。どこ行こうかな。おお、ちょっと待って、なになになに。びっくりした。音もなく。音もなく。結構当ててんの。ちょっと待って、なんかおかしいな。ラグい、ラグいか。結構当てたぞ、今。いや、きつい、こいつ。同じやつか。おお、倒した。こいつ硬いんだが。怖いな。なんでだろう。もう逃げよう。ちょっとこっから離れよう。しかも、なんか相手の名前がわかんないんだよね。なんか、名前が出てこない。さっさと逃げよう。びっくりした。いきなり顔出てきたんだよな、音もなく。カサカサ言わずに。顔だけニュって出てきたから、ちょっと心臓に悪い、今回の。なんかいきなりあれだね、重装備になったね。なんか走ってない？目の前。走ってるよ、あれ。後ろは？追ってきてないか。あ、めっちゃ走ってるでしょうね。もう同じ人だったら嫌だな。ちょっと追っかけて、倒してみっか。何も持ってなさそうだな。こんなとこ走ってるやつって、始めたばっかの人かな。後ろは持ってきてないか。あれ、どこだ？あ、いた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 。いたいたいた。ちょっと撃つか。いや、見づらい。アイアンサイト。無理だ。狙えないな。アイアンサイト、あれだね。結構このゲームのアイアンサイト、見づらいかもな。AK のアイアンサイトってこんなんだったっけ？おお。これバラクラバって言うんだっけ、これ。ちょっと待てよ。アサルトヘルメット。こっちの方がなんか強そう。さっきの人いないな。
この人森の中入ってみっか。なんか音聞こえたんだよな。このゲーム結構ね、音重要なんで。あっちかな。なんか近くを横切った気がする。いそう。ちょっとこの辺見とくか。いそうな気するな。この辺は大丈夫か。ん？あ、いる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 。いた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 。倒した。倒した倒した。こんなとこにいたか。あ、なんか死体？まだいる？もしかして。ちょっとこれやられてるでしょ。ここで戦闘があったんだな。でも音聞こえなかったんだよな、戦闘の。もう神経だ。これはなんだ？よくわかんないけど、ちょっともらっておこう。ラグ。AKSA ちょっと一本置いて、片方模神にしておこう。模神ナガンってスナイパーライフルだよね。なんかまだいそうな気するな。こんなとこ一人でうろつくか？あ、索敵をね、ちゃんとしていないこと確認できたんで、移動しましょう。ちょっと開けたとこ危ないな。この戊辰なが持ってるやつに狙われたら一巻の終わりだな。この木がね、弾よけになるんで、この林の中を移動して、自分の拠点に移動していく。まあ、緊張感のあるゲームですね。まあ、なんだかんだで、3人ぐらい BK してるよ。ナイフ野郎も含めたらね。もうなんか建物あるけど、なんか、あそこ危険そうだな。敵いっぱいいそうだな。NPC とかすごい湧いてそう。さあ、林の中を。いやーなんかでも、いそうだよね、この辺。まあ、銃声が聞こえないから、戦闘は起きてないけど。いや、ここでなんか待たれたらわかんねえな。こんな視界が悪いところで。待ち伏せされたら、ひとたまりもない気がする。おお、道路だ。車がある。ん？ちょっと待って、なんかいたぞ。なんかいたぞ。なんかいたぞ。ちょっと離れて。なんだあれ。あ、NPC か。まだいる。おい。うん。NPC だね。まだいるか？あ、いたいたいた。あ、なんかめっちゃ走ってんだけど、あれ。ちょっと待って。どこ行くの？あれ人か？もしかして。人っぽい気がするな。ガンダッシュして。お、来た来た来た。近づいてきた。近づいてきたぞ。ほら！あ、押した。NPC だな。いや、なんか NPC が結構やっぱいるんだよ、そこ。どうしよう。攻めるか。いやーでもな。先にちょっとやっぱ拠点戻った方がいいな。でもガンガン銃声立てちゃったから、プレイヤーとかも寄ってきそうな気がするんだけど。よし。ちょっと物資だけ漁って帰ろう。あー、手袋。ハンターベスト。金だ。
S85 なんだこれ。こっちの方がいいな。この方はハンターグローブ。お、ドクタグ。戻るか。これなんか拠点に戻る最中に狙われてる人とかなんか多そうだよね。待ち伏せとかされてさ。ん？何これ？あ、ちょっと死体じゃない？これ。ファイヤーアックスだって。へぇ。お、この人結構もう、もうちょっと待って、すげえ物持ってるんだけど。AK モッドだって、そっちの方がいいじゃん。AK モッド装備だわ。1911。1911の方が良さそう。で、何このカバン。うわ、すげえ入ってる。やばい、これ。ちょっと待ってよ。さっと戻るか。あ、しかもなんかついてる、サイト。すげえ。待てよ、絶対いるでしょ、こんなん。やばいな、なんか安易に突撃すると、待ち伏せされそうだな。索敵しながら移動しようかな。いや、ちょっと待って、この辺に絶対いるって。なんで、つか、漁られてないのが不思議なんだけど、あの状態で。で、まだいるな。なんだ。画面をしっかり見ろ。動きのある場所を索敵するんだ。音を聞け。いないな。あれ、つか、死体の場所どこだっけ？こっちだっけ？建物があって、建物がありの、あれ、死体がないな。いや、もうなんか、景色がね、同じだから、わかんないんだよな。こっちいないでしょ？いない、動きがない。で、こう走ってって、ちょっと行ったら、死体があるはずなんだが、もうちょっと奥かな。あ、あれか。ちょっと待って、人いる。ちょっと撃つか、あれ。回収してる。はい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 。はい、AK モッドで倒していく。死体漁ってたね、確実に。確実に漁ってた。なんか別に欲しいもんない。まあ、感じですか？ドックタグ。あ、なんだこれ。弾も持って。これ、この人は？この人は、あんまないか。いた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 、まだいた。おー、倒した。びっくりした。勘で振り向いてよかった。なんかカサカサって聞こえた気がしたんだよね。ね、これ。回収できないんだけど。いいめ、欲しいまんまないな。いいか。よし、戻ろう。戻るぜ。やばい、なんか、すげー重装備なんだけど。ただ拠点に戻ってるだけなのに次々と人が現れて死体がなんかいろんなものを持ってる死体が見つかるし、ウハウハですね今回。結構なんかキルできたな。5キルぐらいしたんじゃん。セーフゾーン。あ、なんか人が走ってる。でもセーフゾーンの中だからな。撃っても倒せない気がする。もうちょっとだ。いや、だからいきなり AK モッド見つかったんだったら、もうなんか早速 PVP しに行ってもいいよね。PVP っていうか PK か。このゲームだと。どこに人がいるとかわかんないんだよな。このマップ結構広いんだよね。結構広い割には30人ぐらいしかいないから。
果たして出会えるかどうかっつっても、なんか今、まあ、拠点周りは結構多そうだね。拠点周りとか、なんかさっきの場所とか。ああ、反動そんなに大きくないかな。お、なんか撃ってきた。まあ、1911で。まあ、さすが、セーフゾーン。当たり判定とかはないね。はい、ということでね、セーフゾーン、戻ってきました。おお、これ売れるな、結構。ウェポン。で、ここでね、結構物買ったり売ったりできるんだけど、こうやってね、売ってくとお金になるわけですよ。で、結構いらないもんはね、もうどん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 売っちゃっていいと思う。で、こっちはね、武器屋さんだから、武器に関するものしか売れないんだけど、ちょっと待って、これ、弾重ねるか。AK モッドの弾は 7.62×30。あ、これか。これ買っとこう。弾が全然ないんだよな。よし。で、ハンドガンはどうだろうな。ハンドガンはあれか。4号か。で、リロードすると。100発もいらないな、ハンドガンのために。ちょっと撃ってみよう。で、次、こいつ。こいつはなんかいろいろこういう武器以外のものを買ってくれるんだけど。なんか何に使うかよくわかんないもんばっかりなんだよな。クラフトとかもね、いろいろできるらしいんだけど、まあ、まだそんなにね、少ない。箱とか？まだね、見た感じ、そんなにね、まあ、これ結構家系のやつだね。お家建てる系のクラフトメニューだね。そこまでね、クラフトに力入れてないっつうか、どっちかっつうと PVP 寄りなのかな、今のところは。で、ここに来ると、このオーブンって、物とか置けますね。で、使わないものをね、置いとかなきゃいけないんだけど。モッシンとか使わないわ。で、AK。あれ？置けないな。あれか。モジュールついてるとダメなんだ。こんな感じで、いらないものはね、こうやって。家に置いとくっていうような感じですね。まあそんな感じです、今回は。次回ね、ちょっとこの装備で PVP の方やっていきましょうか。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。